ある産婦人科で、一人の赤ちゃんが生まれた。浅野さん、元気な男の子ですよ。体重も平均的でとても健康体です。って、あれ、浅野さん、浅野さん。気絶してますね。結構難産に近かったので、無理もないと思うわ。とりあえず安静にしておきましょう。わかりました。その夜、看護師が赤ん坊を見てみると。さーて、みんなちゃんとぐっすり寝てるね。ここは小さな産婦人科だけども、赤ちゃんの状態管理は徹底しなきゃ。あれ、あの子。え、動いてる？ずっと寝返り打ってないけども、もしかして。脈が、止まってる。なんと浅野さんの赤ちゃんは死んでいた。死因ははっきりとはしていなかった。先生、どうするんですか？この事実が外部に漏れれば大変なことになる。最悪、社員全員が職を失うかもしれない。でも謝って済む問題でもないですよね。ああ、その通りだ。でもあなたにも家庭があるよね。来年から息子さんが小学生らしいけども、この事件が公になれば経済的にも苦しくなるのはわかるよね。私に協力してくれるかな？待ってください。それって、もしかして隠蔽しろってことですか？ああ、それ以外にないだろう。でも、それこそバレたら終わりじゃないですか。浅野さんは、確か出産時には気を失っていたわよね。他の赤ちゃんを見せればすぐにはわからないはず。退院までの間は、病気があると言って施設で隔離している体にしておけば時間は稼げる。これは仕方がないことなんだ。わかりました。私は浅野さんの赤ちゃんと、見た目が売り二つな赤ちゃんを選び、本人に面会させることにした。浅野さん、昨日はまだ見ていなかったですよね。この子が浅野さんの赤ちゃんですよ。名前はもう決めてたりするんですか？すると、浅野さんは鬼のような形相で、こいつは私の赤ちゃんじゃない。どうも、解説係の霊夢です。最近忙しくて短編忌み壊しか作れてません。ごめんなさい。それに伴って、少しの間 LINE ライブはお休みします。でも誕生日カウントダウン放送と誕生日放送はやりますよ。では解説です。赤ちゃんは生まれた日の夜、亡くなっていました。でも先生はこの事実を隠蔽しようと、替え玉を出せと要求。お母さんは赤ちゃんを見ていないはずなのに、なぜ自分の子供じゃないとわかったのでしょうか。女の勘、家族の絆？いいえ、そんないい話ではありません。もう一つ考えられる現実的な答え、それは、お母さんが自分の赤ちゃんを殺した、から。お母さんがどんな理由があってなのかはわかりませんが、自らの手で赤ちゃんを泣き物にしたのであれば、替え玉を出された時にそりゃ驚くはずです。経済面的に育てるのが難しいと判断したからなのか、病院に慰謝料を請求するためにやったのか、どちらにせよ、せっかくお腹を痛めて産んだのであれば責任を持ってしっかりと育ててほしいところですね。